どうしよう。どこで？で今のは。シャープ18松ヶ駅。え、どうしようかな、マジで。ここでもいいし、そっち側でも。そっち側の方が人通り。雨があれっすね。エル君が濡れなければいいもんね。最後だけ濡れてもいいんですけど。あ、機材道が。あそこでやったら来た人。あそこでやったら来た人、あのど真ん中。あそこ今コーンが立ってる。コーンと真ん中のコーンとコーンと間ぐらいでポーンってこっち向いてやった。やばいよね。やばいね。本当にやばい。今考える。あそこポコーンってこっち向けてね。あそこ通り。あれをバックに。懐かしい。確か俺写真あったけど。どうしようかな。マジで。じゃあ同じとこでやって。ね、同じとこで。同じとこでやる。傘でカバーして、あそこ見てこれ濡れないのかな。見てこれ懐かしい、俺多摩センターの時のこれ。あ、本当だ。あそこ本当だ。ほら髪がキンキンの時だ。あそこ若い。本当だ、若いね。若いかな。若い、うん、髪がねめっちゃ、うん、もう色が抜けちゃって金。懐かしい。向こう側のやつがエロいじゃん、ちょっとなんかエロい。そんなことはどうでもいいの。場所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 考えないと。どうしよう、マジで。もう別れはしない。誰の人生も一回ごめん。ありがとうね。なんてかも笑い、一周待って笑いたい、笑われるのにもらってやろう。こんばんは。出れています。はい、リッピンの出れています。はい、じゃあね、はじめまして。こんばんは。今日は来てもらってございます。みんなの声がこうやって出れて嬉しいです。僕はね、リッピンの出るって言うんですけど、普段はね、僕黄色なんですけど、緑のね、ジャスティンっていうのがいまして、今はね、あの喉を壊してまして、プラスはちょっと病んでまして、ちょっとここにも来てないんですけど。はい、でジャスティンがね、3ヶ月ほどちょっと喉の治療で、休止するんでね、その間僕何するかというと、歌をね、もうめちゃくちゃ修行してめっちゃ上手くなってやろうかなって思ってます。で今日それをやり始めて2日目です。一人で路上ライブして始めて2日目なんですけども、昨日はね割と緊張してたんですけど、今日はちょっとやってやろうという気持ちで8時までかまそうと思いますので、ぜひ皆さんもついてみてください。よし、絶対歌うまくなるぞ。絶対歌うまくなるぞって言って、ロズライブしたやつあんまおらんくない。うまくなってやるぞ。イエーイ。じゃあ1曲目、神谷サイコロフライフライさんの山形。いはっは。どうして心ごと奪われて、でもまだ冷たいあなたを抱き寄せたいよ。金木犀の香りが薄れてくように、秋が終わり消えていったあなた。こうして心ごと閉じ込めて、あなたが弱り切った僕から離れないように、金木さえも二人をつなぎ止めてた。時を止めてこのままあなたに会えば、二人はもう友達に戻れないと分かってた。瞳に映る姿
全てを幻にして夢の中漂いながら分かっていたんだ一人よがりの愛と。こうして心ごと閉じ込めてあなたが弱り切った僕から離れていかないように沈黙さえも二人をつなぎ止めてた時を止めてこのまま溶け合うこの目や耳や鼻や口や体中の五感すべてはあなたのためにあるように一人よがりの口づけを朝までしたこと今でもまだ痛いほど鮮明に覚えてる花びらに似た指先を静かに撫でながら過ごした夜がまた繰り返されてゆく何度願っても触れることさえかなわない枯れ果てたはずの涙がまたこぼれて奪われてでもまた冷たいあなたを抱き寄せたいよ金木犀の香りが薄れていくように秋が終わり言ったあなた。ありがとうございました。ありがとうございました。